占い師なのにくしゃみでバズった VTuber、現役のプロ占い師として活動する VTuber、マオシルフィーユさん、タロットや旧世紀学を使ったガチの占いを配信、毎年数百人の VTuber を占う大型企画を主催する実力派、そして大のレトロゲーム好きで、懐かしのゲームを心から楽しんで遊び尽くしています。そんな彼女の最大の伝説は配信中のくしゃみ、なんとくしゃみの切り抜き動画がバズり、そのまま登録者数が1万人を突破。ね、あって伸びる伸びないとかもきっとあるんでしょうけど、くしゃみの力こっちの場合はカウント入ったんだけど。早っ !99! 1万人来ました。占いの時は真面目でキリッとしてるのに普段はちょっとポン。そのギャップがファンにとってたまらないポイント。皆さんも、彼女の配信を覗いてみませんか？チャンネルは概要欄からどうぞ。